すごい初めて建物の中に入らずにもうこのまま行ってっていうかさ、おじいさんのスピードで考えたらどっから気づいて出てきてはるのな。あ、見てはった。あそこ、まああそこポジションね、あの人。へえ、露天風呂こちら。露天風呂こちら。おお、なかなかこれはこれお化け出へんかな。おおすげえよ。いいで貸し切り、撮影してます今。ちょうど今自分に肉切ったやつ使います。いやうまいやつ。はい、食べて。あいただきます。ありがとうございます。いやこれは誰ですか？仙台さん。いやありがとうございます。サンマの炊き込みご飯。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。いただきます。はい。